ドモン太郎壊滅的な犬の絵ちょっとエロいパジャマバッバッなしたユリもうちょっと可愛くねおめえならどっちを選ぶミライ戦隊タイムレンジャー201回目の視聴で全マレビュMC とタイムレンジャーお姉さんことゆりさです。はい、この度の東映特撮 YouTube オフィシャルでのタイムレンジャーの配信に合わせてタイムレンジャーを200回以上見たことがある変なゆりかさんが1話1話のレビューをしていく動画シリーズとなります。ケースファイル1、ケースファイル2、ケースファイル3と4、ケースファイル5と6動画出ておりますので、まだ見られてない方はぜひ見てください。今回で初めてタイムレンジャーを見る方々も私の動画を楽しめるように盛大なネタバレはせずに、ただこのポイントは今後にちょっとつながっていきますよみたいなお話は挟みながらトークしていくのと、人によってはそれもちょっとネタバレになるんじゃないみたいなことをお話しするときはそのお話をする直前に言います。そして今日の動画はそれが2箇所ありますので最初に申し上げておきますね。いかなるネタバレも避けたいという方はそこだけ気をつけて本日の動画見ていただけたら嬉しいなと思います。最後まで見てください。頑張ってるので。ケースファイル7、ドモン入院中。ドモンが壊れた？遅刻だ！試合だ試合！と夜中にドモンがトモロリサーチを飛び出していった。達也が追いかけると突然ドモンは道端で気を失い病院に運ばれてしまう。タックによるとドモンはデータ酔いだという。ドモンたちは30世紀から時間移動する前に20世紀の情報をインプットした。その影響で記憶の混乱を起こす場合があるというのだ。だがデータ酔いは普通そんなにひどくならないはずだが。検査のために連れて行かれるドモン。達也は看護婦に100万円の請求書を渡される。来院者たちが高額の請求書を手に騒いでいた。ロンダースにドクという悪徳殺人医がいるという。ドモンが危ない！囚人紹介タイム！囚人番号41、悪徳殺人医、毒。人をただ切り刻むだけの手術を繰り返して数十人の命を奪っているアシクレート500年の囚人でございます。この年数にまつわることでちょっとしたネタバレを挟みますので、タイムレンジャー初見の方はちょっと編集の時に何かしら工夫をしますので、その作業を行って回避してください。今からお話しすることはストーリーの行方に関するようなネタバレはなく、そんなに支障はないと思いますが、回避されたい方は表示されているところまで動画を飛ばしていただくか、耳を塞いでいただいていれば画面では何を話しているかわからないようになっております。これから右上に点滅しますネタバレ中のボタンが消えましたら耳を塞ぎ終わってください。この500年という年数はアシクレート年数1000年のドルネロ、そしてこれから先の回で登場する何人かの終身刑の囚人たちがいるんですけれども、その囚人たちとドルネロを除いてはこのドクという囚人が一番長いアシクレート年数となっております。この流れで序盤にあったロンダースの下りをちょっとね細かいんですけれども、またごっそり減ってるじゃないかーつってね、せっかくねこれまでの回で稼いできたお金をね、もうディラが早速もう買い物しまくって使いまくってるっていうことで、ドルネロがこれぐらいの勢いで壊れてる回っていうのはこの回が初だったかなと思うので、ロンダースのコミカルな一面が見れたんじゃないかなと思います。そしてこの回はドモンのバックグラウンドを知れるお話となっております。ドモンは7人兄弟でおじいちゃんおばあちゃんも一緒に暮らしているという大家族っていうバックグラウンドを持っていて、この第7話までの段階で分かっていることとして、達也は大金持ちの家の一人っ子、ユーリは10歳の時に家族を殺されている、シオンは消滅した星の唯一の生き残りで天涯孤独ということでね、みんなかなり特殊で孤独なバックグラウンドだったことに対し、ドモンは常に周りに家族がいて友達がいてっていうような環境で育ったということが分かります。ドモンはデータ酔い、そして後に分かるんですけれどもホームシックをね併発してしまったことによってわけのわからないひどい状態になってしまい、試合だ試合遅刻だって言いながらトモロリサーチを出ていくんですけれども、ここで細かいポイント。第5話でもみんなのパジャマ姿が映ったんですけれども、この前の偽りの招待客で話して清掃のスタイルと同じで、このパジャマのスタイルっていうのもそれぞれのキャラクターを表してるっていうのがね、ユーリはこうチェック柄の派手すぎない可愛らしいパジャマを着ているんだけれども、シオンはねトイストーリーとかに出てきそうなね可愛い子供みたいなパジャマ、タツヤはパジャマじゃなくていつもねスウェットで寝てるんですよね。ドモンもちゃんとしたパジャマを着てるんだけれども、ナイトキャップもセットでつけてるっていうところが非常に可愛い。で綾瀬は白のねなんかちょっとシルキーなね素材のなんかちょっとね言葉選ばず言う
言うとちょっとエロいパジャマで着ているんですよね。このそれぞれのキャラクターに合ったパジャマがねセレクトされているのが非常に面白いなと。そしてもう一つ、誰かがね病院に行くっていうのがこの回が初めてになるんですけれども、達也が土門の問診票を記入するんですけれども、そこにね土門太郎というまるでセンスのない名前を書いてしまったことによって、土門の20世紀でのフルネームが土門太郎になってしまいました。さてこの回はですね、私は非常に大事な回だなと思っていまして、先ほども話した通り達也含めみんな結構ね特殊なバックグラウンドだったり何かしらを抱えているっていう人物が多いのがタイムレンジャーの特徴なんですけれども、だからこそちょっと感覚が麻痺してくるというか、第1話第2話ものすごくスピーディーに進んでいって、もう怒涛の展開でもう4人はこの20世紀に滞在することが決定して、とにかくもうロンダースが暴れたらその戦場に向かわなきゃいけないっていうね事態が続いていた。そして何より1000年も前の全くもうね自分が今まで生きてきた場所と遠いとかっていうね距離の概念ではない場所に置かれてしまって、いつ帰れるかもわからないっていうね状況になっているのにもかかわらず、ユーリ綾瀬シオンがあまりにその状況をねすんなり受け入れすぎてるがゆえに、この事態の重大さ、彼らが置かれている状況のヤバさっていうところをね、私たち視聴者もこの話がなかったら気づかずにダメじゃ頑張れっていうままね進んでいた可能性もあるんじゃないかなと思っています。そしてこの回で我々視聴者と同じ目線にいるのが達也で、土門が頭がわけわかんなくなって達也のことを竜兵隊長だと思って殴り始めて、もう一生会えないかもしれないんだぞって言った時に、そうだよな、30世紀が土門のいるべき場所なんだ、帰りたいのが当然だよなっていうことに達也も気づかされる。そしてその気づきから達也土門のサンドバッグになってあげるっていうのはね、すごく胸が熱くなるお話です。土門のタイムレンジャーという番組、タイムレンジャーというチームにおいてのキャラクター的な役割として、何かと文句を言ってみたり、肉体的な力パワーっていう意味では非常に強いんだけれども、ちょっと精神的にへたれてるところが見られたりっていうような役目なんですけれども、この30世紀に帰りたい、どうしてここにいなきゃいけないんだっていうことに関してはそう思うのが当然だし、普通に考えたら土門の感覚が一番普通なんですよね。そういうとこを気づかせてくれるお話で、タイムレンジャーの物語50話通して考えてもたくさんの人の心に残ってる印象に残りやすいセリフなんじゃないかなと思うんだけれども、同じだ、俺がいつも家から見てた景色とちょっとはつながってんだっていうね、そうつぶやきながらワンワンと泣いてしまう。どうも非常に私がまた泣きたくなる案件でございます。そしてこれまでの解説通りちょっとね動画の尺の関係でお話しできなかった部分を2つ。1つ目、私はねタイムレンジャーの変身、これはね嫁がね入ってるのかもしれないけど、すっごく変身がねかっこいいと思ってる戦隊なんですよ。本当に変身シーンが大好きで、服をバッて脱いでバッバッっていうね、あの動きが本当に大好きです。で変身シーン自体ものすごく好きなんだけども、特にこの回のこの変身シーンが好きっていうね回がいくつかあるので、それが出てきた時には今後お話をさせていただきたいなと思います。そしてもう一つがアローベクター、スパークベクター、ダブルベクター。タイムレンジャーが、まあ、主にゼニットとね戦うような戦闘シーンの中で、私は基本的にダブルベクターを使っているバトルシーンが好きで、剣術としても見ていて楽しいし、技のね数が非常に多いんですよ、ダブルベクターって。そこが非常に魅力的だなと思ってまして、全戦士が使える技もあるし、この戦士が使える技っていうのもあるし、ちょっとね技をリストアップしようと思ってるっていうね私の個人的なご報告でした。そしてこの回の終わりは、みんながドモンがホームシックだったということを言ってる、ドモンが泣いていたということを笑うっていうね、そういった微笑ましいシーンで幕を閉じた回でございました。ケースファイル8、芸術に爆発を。タイムレンジャーがロンダースの囚人、ナブコフに連れ去られそうになっていた青年を助けた。その青年の名は鳥羽健二。全く売れない貧乏画家だという。だが、30世紀では21世紀の巨匠と称される画家だ。そんな彼がユーリを描きたいと言い出した。鳥羽の依頼に、意外なことにユーリはすんなりとモデルを引き受ける。だが、モデルを務めるユーリは、ロンダースを警戒して、肝そぞろ。鳥羽リアの肖像画を描かされる。自分の美貌を歴史に残そうと企んでいたのだ。ナブコフを捕まえられなかったことを悔やみユーリ、そんなロンダースのことしか頭にないユーリを達也が怒鳴る。お前はあいつの気持ちなんてこれっぽっちも考えてないじゃないか。
そんなわけでこの回はですね、制作的なお話をすると初の小林靖子さんの脚本じゃない回なんですけれども、多分私対面じゃ見すぎてるがゆえだと思うんですけれども、この回はなんかキャラクターの描かれ方がちょっとだけ微妙に違うなと思うと、靖子先生が脚本じゃない回だったりするんですよね。で当然だから靖子先生が脚本じゃない回がダメだとかそういう話じゃなくて、脚本家さんによってキャラの解釈だったり表現の仕方が違うっていうのがね、非常に面白いなと。タイムレンジャーを何周かしている方はそこも見ながら見るっていうのも楽しみ方の一つかなと思います。続いてこれもちょっとどちらかというと制作的な方の話になるんですけれども、ユーリって強い女性、まあ戸和賢治が言う凛々しいね女性なので、普段のユーリ演じる勝村美香さんって割とちょっとねきつめに見えるようなメイクをしているかなと思うんですけれども、この回の特にね一番最初のみんなに迷いのを探すわよって言ってるシーンのユーリと、戸和賢治にこうやってバイバイってお別れをしてるね笑顔のユーリのシーンがあるかと思うんですけれども、そのシーンが特に普段よりねかなりナチュラル寄りのメイクをしてる勝村美香さんがねすごく可愛いなと思って、メイクのどこが違うかとかはなかなか特に男性分かりづらいかなと思うんですけれども、なんか柔らかい表情してるなっていうのはなんとなく分かるかなと、の可愛さにはぜひ注目してみていただきたい。この回はタイムレンジャー序盤の回でよく見られるユーリがあまりに仕事一筋、ロンダース逮捕ドルネロ命っていうところで人の気持ちがあんまり分からない、理解しようとする姿勢が今まであんまりなかったっていうのね、そういったユーリの側面を表している動画で、それを達也やタイムレンジャーのみんなとの戦い経験を通じてユーリが成長していく変わっていくっていうのはタイムレンジャーの物語において非常に大切なストーリーなので注目してみていってください。この回に関しては考察というよりも細かいポイントをこれから並べていきます。まず画伯ユーリですね。ユーリの最初の壊滅的な犬の絵、これもね先ほどお話ししたユーリが仕事以外のことは基本的には何もできないっていうところを表している。続きましてユーリがモデルを引き受けてる最中にまたロンダスが来るかもしれないっていうところで、戸和賢治のお家の外で4人が待機しているんですけれども、男子諸君がじゃれ合ってるシーンっていうのがね、あ男の子ってこういうもんだよなって思えて非常にね微笑ましいシーンだなと。そして囚人紹介タイム。囚人番号53ハイジャック犯ナボコフ、アシクレート年数などは不明なんですけれども、ドギークルーガーですね。この一時のリナの遊び相手の男として活躍している回となっております。そしてここはネタバレになりますので回避したい方は私が今この画面で表示している行動をとってください。このパートはストーリーの今後の行方を連想させるようなネタバレが一部含まれます。回避されたい方は表示されている位置まで動画を飛ばしていただくか、画面だけを見ていたら何を話しているかわからないようになっておりますので、これから右上に点滅しますネタバレ中のボタンが消えるまで耳を塞いでいてください。リナは第1話で30世紀から20世紀に脱出する時の作戦行動の時以外は基本的に表立って戦いに行くっていうシーンがありません。むしろ第5話なんかではマットブラスが街中で暴れていて自分が買い物をしていたところを邪魔されたのを撃とうとした時にタイムレンジャーが現れたら、タイムレンジャーっつってめんどくさいから帰るっていうね、めんどくさいことに巻き込まれたくないし別に戦いが好きっていうわけでもないので、彼女もね贅沢お金が大好きな女性なので、タイムレンジャーと対峙したりその戦場に出向くことはあっても基本的には戦わないんです。そのリラの非常に短いんですけれども唯一のまともな戦闘シーンが見れるのがこの回となっておりまして、銃をねユーリに向けてお前の相手は私よって言ってね、リラも実は戦わないだけでね戦いの実力があるっていうことがね分かる回ともなっておりまして、このパートを見ていただいている方々はこのシーンはリラの唯一の戦闘シーンと言えるかなと思います。ちょっと野暮なツッコミなんですけれども、戸和賢治が描いてくれたユーリの絵実物の方が何万倍も可愛いんですけどって思ったから絶対私だけじゃないと思うんですけど、いかがですかね。うちの家族がタイムレンジャー放送当時見てた時は、ユーリもうちょっと可愛くねってみんなで言ってたっていうね、そんな思い出があります。そして最後にこの回ではなく次回予告の話なんですけれども、ケースファイル9はドンの憂鬱というお話が来週ね放送されるっていうのを皆さん見たかと思うんですけれども、この次回予告が私大好きで、ドルネロが好きだから好きなだけなのは分かってるけど大好きで、最後にちゃんとあれね次回予告用に撮影されてると思うの。あのカメラ目線のあの角度のあの動きしてるドルネロのシーンは劇中ないはずだから次回予告用にね撮った映像のはずだと思うんだけど、おめえならどっちを選ぶって言ってるのが私すごく好きです。はい、本日
も動画最後までご視聴いただきどうもありがとうございました。高評価ボタン忘れずにポチッと押してください。コメントもいつも楽しく拝見しております。そして動画制作の励みになっております。チャンネル登録まだの方はぜひともチャンネル登録よろしくお願いいたします。来週も何か休養がない限りはタイムレンジャーの解説動画アップする予定ですので、ぜひチャンネル登録して待っていてください。それでは、ゆりかでした。またねー。歩いてゆく輝くため遥か巡る時の彼方目つまり